3万円のロボットで、動くガンダムを、作る、アレックスの、外装と、武装が、一通りつきました。ディテールは、制作途中ですが、一応、アレックスらしく、なってきた？外装の素材は基本的に、ダイソーのスチレンボード。速い、安い、軽い、3D プリンターという方向性もありますが、できるだけ、誰でも気軽に作れるものを、提案できればと思っています。ダイソーのスチレンボードはカラーを選べるのも諸事情によりエアブラシを封印してるので、素材の色を活かしつつ自作ステッカーで着色。塗装しようと思えばプラモ用ラッカー塗料で塗装可能です。自作ステッカーはドローソフトで書いてコピー用紙に印刷し、木工用ボンドで貼り付け。立体的に作り込むほど見た目が良くなりますが、今回はほどほどにしてステッカーで処理。型のスラスターなんかは彫り込んでから貼っています。シールドのアレックスの文字はプラモのステッカーをスキャンして拡大。ふくらはぎ側面パーツの取り付けはポリキャップ。胸の部分はマグネット。スカートアーマーは、左右スイングのため軸に刺してあります。すねとアンクルガードは、柔らかめの発泡ゴム素材。肩アーマーはサーボブラケットにはめ込み、アンクルガードも稼働。自重で定位置に復帰。すねとアンクルガードは柔軟性があるので、多少当たっても問題なし。足首の前後可動軸を下側に変えたので、歩行はより自然になりました。前後可動軸が上だと前後可動範囲が広く大きく曲げた時のサーボの負担が少なかったりとメリットもありますが、関節の位置が不自然で外装も切り欠くことになるので、今回は見た目を優先。すねと太ももの長さが同じで、平行だと、モーション作成がしやすく、多くの二足歩行ロボットや、横浜で建造中の、動く、ガンダム、もそうなっているようですが、今回は見た目重視で、すねを長めに、また関節は狭くして、脚をハの字にします。つま先も多少、ハの字に開いた方がガンダムらしくてかっこいいのですが、これを骨格でひねると、モーションデータの作成がかなりやりにくくなってしまうので、こちらは外装で少しハの字にしています。ここで今回作った歩行モーションについて説明します。コマンドごとに動かします。スロー再生です。重心移動、右足へ、そしてやや前方へ。左足を真上に上げる。これを一気に斜めに持っていくと、床をこすって機体が旋回してしまいます。持ち上げた足を前に出す。1コマンドごとに、基準となる頭を、一定の割合で、前進させます。真下に下ろす。完全に下ろすと、着地音が大きくなるので、やや浮かし気味に下ろします。左足に重心移動。右足を真上に上げる。右足を前に出す。そろそろ前進速度を落とし始めます。浮かし気味に接地。前傾だった姿勢を後傾にしていき、減速とバランスさせます。接地した足に重心移動。左足を真上に上げる。前に出す。まっすぐ下ろす。重心を両足均等にして、後傾姿勢も中立に戻します。旋回は、歩行と回れ右の組み合わせ。目線を
少しずつ回しています。ここまで歩行モーションを作ると、行きたいところへ行けるようになります。バトルロボットではスピードや微調整のしやすさが重視されると思いますが、今回は限られた関節数で、できるだけスケール感が出るよう考えてみました。武器や外装は、重いと歩行に影響し、バランスを崩して転倒したり、サーボの負荷が増えたりするので、できるだけ軽い方が良いです。今回は、武装の有無で、歩行モーションを変えたりは、していませんが、片手に、武器を持って、バランスが、狂った時のことを、考え、左右の、重心移動を、ギリギリではなく、少し、大きめにしています。操作は、ロボットキット付属の、PS2 型コントローラーで、行います。現在の身長は、頭頂高で 365mm。スケールは、約50分の1。最初に比べて、かなり、身長が、伸びていますが、上半身は、小さくなっています。ここまでで、このくらいの、二次元テンプレートや、ステッカーの、データを、作りました。